うおー人気だな、やっぱり。ちょっとバルキリー使おうかな。ちょっと待って、あのね、強いキャラ使ってこう。強いと言われてるキャラバルキリー使おうぜ。おお、これかっこいいよな、このクソ。すげえ値段したのに使ってなかったっていう。確か2000円ぐらいした気がする割とした気がするんだよな、こいつ。任せな。めっちゃうまそうな感じだ。ここ行こうぜ。よし、じゃあ行こう。今日もバルキリーだったらワンチャンね、初動を殴りに来ても逃げられるっていう最強のポテンシャルを秘めてる。ああ、これ奥行った方がいいか。ゴンドゥル、ゴンドゥル、あがん、連れてかれる。やばい、感性が。分かってらっしゃる、神様来たな。このスキン買っときゃ言えますいやそうね、めっちゃこれ限定ならやばいですよね。これなかなか珍しい。こんなに、ああこんなにかっこいいのにと思ったけど、ボイドウォーカーとかもそうか。行くか。イロシルだと普通に持ってかれはかねえの怖いな。ハロー確かにね、カジュアルやるとランページ強く感じるわ。来たな。頭に動きながら朝練、手が温まってない。
まだやってんのか。イエーイ。ありがとね、お前さん。ブイトルジェットオン。大丈夫、仲間を見捨てはしない。シールドをリチャージしてる。起こそう、起こそう。プロスとシーが戦ってなかったら確かにね、マジプロしかいないの、やばいよな、今のランク強すぎです。ありがとうございます。配信お疲れ様です。ありがとうございます。いやマジで最高よ。あのね、ランク楽しいよ本当に。カジュアルもでもその分楽しいね。休憩できるマジで。あと東京サバってのもあるな。東京だからマジ当て感がもう別もん狙ったところに飛んでいくからいいね。やっぱちょっとね、偏差考えないといけないのがめんどくさいのよな。なんかエネルギーがあまりにも少ないよな。あ、エネルギー使いもいなかった気がするし、ね、どうしようかな。割とマルキリーやっぱいいな。全然強いわ、全然強い、めっちゃ強いわ。だけどなあ、ちょっとなあ、まあ毎回言うけどオレゴンで使うってなるとなあ、避けらんねんだよな、見てから。そこがきつい。あ、やば、エネルギー今回誰もいないんだけど。だけどしょうがないね。うん、これでいいや。外にいたっけな、使ってるやつ。ああ、お前か。でもこいつ確かフラトラフラフララフラが使ってきやすいんだよな。まあいいや、これで18発じゃ絶対足りねえわ。まあフラグメントにいるだろう、行こうぜ。なあ、飛ぼう。フラグメントにいる。今映ったな、どこだ。いけ、殺せ殺せ、やってるぞ。あ、そっちか。
ここにいると危ないの。頑張ったな。すんにナイス、多分ね、俺思ったんだけど、これ多分別々に追うから負けんだろうな、ジップ部屋って。多分一緒にずっといれば多分大丈夫、そんな感じがした。あといろんな人のカジュアル見てて思ったけど、そう、別々じゃなくて負け筋って多分3人一気に来た時だけだから、多分逆に追わない方が強いんだろうな、ジップ部屋は。うますぎー。たぶんこれ飛んだら死ぬ気がしないでもない。味方さんがやばい。よう逃げられた。うまい。残るは2部だ。ちょっと待て、マイク中だ。ララ強くないこれ。やっぱなんかフラットだとフラットだ安定しねえな。ちょっと待って、なんか言い方決めたいな。まあいいや。ああ、余計ナイス。やばいね。まあでもあの扉やっぱむずいよな。あの扉ね、マジで避けらんない。こっちの弾は。残り30秒、リングはすぐそこだ。ラバか。いや、これラバシティまだ飛んじゃう。これワンチン、ちょっと待ってね、飛べるっけ。もうちょいそっちから行ってからいいか。あ、天才。ここら辺から、待ってね、残り10秒、リングはすぐそこだ。多分こっから行こう。この区画を調べよう。バルキリー交代戦、いつでも来る。確かね、これ300ぐらいまで届くんだよな、これやばいから。結構えぐい性能してんだよ。あ、オッケーオッケーオッケー。バルキリー普通に強いな、なんか迷うな。まあオクタンの方が強そうだけど、まあ、ヤクタンでいいな。味方が運ぶのがあれだし大変だし、オクタンでいいな。ヘルメットを発見。レベル4だ。もらおう。ブイトールジェット。
やばすぎ。自分の意思で高所取れるの強いな。あー当たんない。おおなんちゅうエイム。フララフラトラフラットラインやばいな。やばい、まさかに止まると死ぬ。ナイス。やばすぎ。最強だったな。スローかかってからの当て感が恐ろしいことなってた。ナイス。ジェジェイ。うわー、すげえ、あと3キルで。メラットだったの、やばいな。気づかなかった。ということでね、見てくれた方ありがとうございます。チャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。お疲れ様です。じゃ、またねー。